まあ、那須川天心が、まあ、ちょっと坂本選手亡くなったじゃないですか。はいはい。なんかね、交流とかもあったみたいで。うん。はい、だからやっぱり彼もやっぱりボクシングとかやったりしてるからさ。ああ、そうですね。ね。うん。交流もあって、その亡くなったこと書いてるツイートに、の中に、うん、なんか、そのやっぱ命がすごい重いみたいなこと書きたかったんでしょうね。はい。その中で、負けたら引退するとか、書くのはもうやめろみたいなこと書いてたんですよ。ちなみにちょっとそのツイートってある、はい、ちょっとこれ、全文読んでくんない、その、ね、なんでめちゃめちゃ長いっすよ、これ、うん、死ぬとか、まあじゃあそこの部分だけでいい、ちょっと読んだ方がいいっすよ、ね、まあとりあえず今格闘技が割と身近になってきたと思いますが、みんなあまり舐めないでほしい、うん、簡単に触れることはできるけど、それには危険が伴うし、応援する側、見てる側、文句を言う側にもちゃんと責任覚悟を持って言葉を発してほしい、はい、格闘家は純粋な人が多い、慣れてない人は、言われたことを本当に真に受けてしまうことが多いです、はい、そして格闘技をやってる人たちへ、うん、命をかけて死ぬ気で、うん、負けたら引退とか簡単に言うな、うん、本当に気がないなら発さないでほしいし、安っぽく見えてしまいます、はいはい、今そこからもちょっと続くんですけど、まあ、ただこういう流れ、はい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 、ね、その中で朝倉未来対平本蓮の発表の記者会見の次の日か次の次の日ぐらいのツイートで、はいはい、うん、まあ、負けたら引退とか簡単に言うなって、これもう間違いなく朝倉未来と平本蓮に言ってると思うんですよ。うん。うん。ねえ。そう、それなのに名前も出さんして、この抽象的な言い方したことに対して、平本蓮がもうね、激怒しましたよ。これ親父ともともと仲悪いから。ああ、まあまあまあ、俺は結構してるよ。はい。でもね、執着してて、もうこんな怒んのかってくらい怒ってました、平本蓮が、それに対して。はい。なんかもう、ブサイクだとか、なんか、ファッションがダサいとか、あと、そう、こう言われてたらこうやって言うけど、那須川天心もなんか、タケル戦、うん、もし負けてたら、うん、いや、タケル戦の前に遺書書いてたみたいなことを試合後のインタビューで言ったんですよ、はい、で、そこの上げ足取りって平本もこんなこと言ってたくせにみたいな、うんうん、でもめちゃくちゃキレてて、一旦いいとして、うん、で、僕はでも、一回バレさんとも喋ってたんです、那須川天心のポエムがもうダサいし、キモいと、はい、もう僕も前から思ってたんですよ。でね、うん、それを僕別に平本の肩を持つ気も別にないんですけど、はい、ちょっとこの那須川天心のツイートに対してちょっと僕はちょっとツイートしたんですけど、はい、那須川天心とか青木真也が深いことを書いてる風にして相手に委ねて文脈を読み取れってスタンスにしてるけど、もっと分かりやすく書いてほしい、実際は大して深いこと書いてないと思うけど、分かりづらすぎるし抽象的に書くメリットってなんかある、伝える能力が低すぎるって、低すぎるってって書いたんですけど、うん、まあ、これはだから僕、その朝倉未来と平本蓮のことを明らかに言ってんのに、それ名前書かんのとかダサいなって、で、前もあったんですよ、うん、平本蓮のことを明らかに書いてて、で、それを平本蓮が怒って、これ俺のこと書いてんだろって、うん、二人とも親友なんで元々は、うん、で、那須川天心に聞いたら、いや、そんなことないって、別に、うん、なんか平本蓮のこと書いてないとか言ってはぐらかしたりしたんですけど、うん、で、僕はそう、悪口書くんだったら具体的に書いた方がいいし、なんか抽象的なことばっかり書くんですよ、青木真也もそうなんですけど、うん、でも特にひどい、あの二人が、もう分かりづらい、もうそうなの、もう特にひどいっす、もうちょっとなんか思いがあるんならちゃんと言ってほしいわ、前で、たまにだったら分かるんですけど、ほぼ毎回そうなんだ、この二人は、なんか寄ってるっていうか、あ、そうそう、ね、カッコつけすぎて、あ、そう、これね、うん、あ、これが言いたい、これが主なテーマなんですよ、このトークの、うん、もう嫉妬なんですよ、この二人とも嫉妬の気持ちでおかしくなるの毎回そういう時にこれ発動するんですよ、この病気が、まあ、まあ、でも実際本当に朝倉と平本のことをまあ言ったんだと思うよ、そこなんかね、那須川天心はとにかくライジンが盛り上がりだしたらいつも変な格言みたいなことを嫉妬で言い出すんですよ、あ、それなんか誰かがまとめてたら、それはもう平本もそれを引用してた気がするけど、そうなんだ、はい、でも青木真也もそう、ライジンが盛り上がったりとかしたらなんか嫉妬でおかしくなって、なんかそう抽象的なこと書きがちな、あの二人はそうな気がする、そうなんだ、はい、でもやっぱ盛り上がってるのはあんまり面白く思ってない一面も絶対あると思う、僕は、それはなんでやっぱり自分よりもレベルが低いのにって、低いのにとか自分が目立ちたいっていうのがあるんじゃないですか、やっぱ目立ってるライジンが、でも出ようとはしないじゃん、そうですね、でしょ、だから本当にだから嫉妬の気持ちとかなんかそういうのがあるんだったら、なんかそういう声もかかってきてるだろうし、やるんじゃないの、もしそういう気持ちがある人で、逆張りおじさんなんで、やっぱり逆張りおじさんなんで、なんかそうやって声があるんだったら逆方向行きたくなるんじゃないですか、でもね、とにかく変わってる
なんか、いや、まあ、俺なんかそれにそうだねとはちょっと言えない。なんでかっていうと、